感謝の気持ちをありったけ、特別な日に特別なものを。あの人にとって特別なものでなくても、あの人にとって自然なことであっても、この思いは一方通行に応じてもらうなんてとんでもない。それでは茶色のお菓子に真心を込めて、どうか受け取ってくれますように。というわけでチョコレートは完成しました。無事に。先輩はたくさんもらえるようで何よりですが、自分のチョコが認識されるかは不安です。放送と少し地味だったでしょうか。フォーさん、励ましありがとうございます。それでは先輩に私に行ってきます。手紙は先に投函しておいたのでマイルームにいるはずですが。先輩、先輩いらっしゃいますか。おかしいです。返答がありません。ひとまず退出記録を探って。退出記録なし。となるとまさかいつかのクリスマスのような緊急事態につき。と突入します。バックアップお願いします。ポーさん、私は確かに先輩の部屋に入室したのに。ようこそお客様。乱暴な到着歓迎するわ、マッシュ。まさに私の思惑通りね、デミサーバット。でも少し残念。1分でも遅れたら罰としてメドゥーサにお仕置きをする流れだったのに。時間ぴったりに来てくれて心底から感謝します、マッシュ。これはどういうことですか。わからないのかしら。バレンタインは女性にとって大切なイベント。それはあなたにも同じことなら、簡単に行ってはありがたみがないでしょ。特別な日には特別なイベントが必要不可欠ですので。そう、こうして私たちが盛り上げてあげるってわけね。観覧進行を乗り越えてチョコを渡してこそマスターとサーヴァントの仲も深まるものだもの。あれよね、吊り橋効果ってやつ。ツンとレレのバランスが大事なんでしょ。あ、はい、もちろんです。上姉様、下姉様、そして本当に申し訳ありません、マッシュ。この二人はそういう感じのあれなので。聞こえているわよメドゥーサ、聞こえているわよメドゥーサ。ごめんなさい、ごめんなさい姉様ズ。そういったわけで誠に申し訳ないのですが、私たちを倒して進んでください。なるほど、そういうことですか。了解しました。この試練お受けします。特別なイベントには特別な試練が似合う、その言葉には正しさがあると受理しましたので。そして先輩に感謝の気持ちを伝えるのはこの日しかないのですから。あれ
強い一撃。姉様たちの100倍心のこもった攻撃でした。私たちの乾杯です。マシュ、本当にお疲れ様でした。ありがとうございます。そしてメドゥーサさんも頑張って。さて、次の試練は誰になるのでしょう。はい、この調子だと第2第3の試練があるに違いないと自分を引き締めていました。二度あることは三度あると言いますし。あ、マシューだ。ジャクソン。試練だよ、チョコちょうだい。でもこれはですね。にフォーさんが怯えています。正直私も怖いです。ですがこのチョコだけは渡すわけにはいきません。どうしてもというのならドクターのところに。ジャックさん、意地悪だ。それは3ヶ月以上前のイベントです。今年はもう始まっていると理解してください。マシュの意地悪、お菓子欲しいだけなのに。後でお菓子を差し上げますので今は勘弁してください。ジャックさん、本当？それならいいや。試練合格。よかった。お菓子ですが、ごままんじゅうでいいですか？おじさんみたいなのが食べるお菓子嫌い。どこか遠い場所でドクターが吐血したような気がしますが、気のせいでしょう。試練です。来るとは思っていましたが、やはり清姫さん。はい、色恋沙汰のイベントでコミカルに炎を振りまく私、清姫でございます。コミカルじゃありませんけど、純愛シリアス、サスペンスが持ち味なんですけどね。フォーさんがホラーは入らないのかと言いたげですが、それはともかく全力で試練を受けさせていただきます。では。まあお待ちなさい、マシュさん。マシュさんはマスターのことをどう思っているの？はい、誰より尊敬するべき先輩です。あの人のサーヴァントであることを誇りに思います。そういうのではなくて、もっとこう直接的に恋や愛で結びつきたくないのですか？それはどういう意味合いでしょうか？わかりました。その言葉に嘘はありません。しかしそれはそれ、これはこれ、試練の締めくくりとして私の炎受けていただきましょう。了解です。このチョコレートは守ってみせます。
破れました。チョコレートは無事ですか？はい。それではお行きなさい。あの人が待っていますから。ありがとうございます、キヨ姫さん。先輩、先輩、先輩。感謝の気持ちをチョコレートに変換してお渡しできる日と聞きました。ですのでどうぞこちらを。些細なものですが栄養摂取の助けとなれば幸いです。え、なぜ武装しているかですか？それは事前にダヴィンチちゃんからいろいろと教えられたので、その気合を入れるためにサーバーとかして自分を奮い立たせたというか。とにかくバレンタインありがとうございます。日頃の感謝をありったけ込めましたので、これからもよろしくお願いします、マスター。